白くけぶった銀河帯のようなところを指しながらみんなに問いをかけました。カムパネルラが手を挙げました。それから45人手を挙げました。序盤にも手を挙げ合うとして急いでそのままやめました。確かにあれがみんな推しだといつか雑誌で読んだのでしたが、この頃は序盤にはまるで毎日教室でも眠く、本を読む暇も読む本もないので、なんだかどんなこともよくわからないという気持ちがするのでした。ところが先生は早くもそれを見つけたのでした。序盤にさん、あなたはわかっているのです序盤には勢いよく立ち上がりましたが、立ってみるともうはっきりとそれを答えることができないのでした。ザネイが前のゼクから振り返って序盤にを見てくすっと笑いました。序盤にはもうドキマキして真っ赤になってしまいました。先生がまた言いました。大きな望遠鏡で銀河をよく調べると銀河は大体何ですやっぱり推しだと序盤には思いましたが、今度もすぐに答えることができませんでした。先生はしばらく困った様子でしたが、目をカムパネルラの方へ向けて、ではカムパネルラさんと名指しました。するとあんなに元気に手を挙げたカムパネルラがやはりもじもじ立ち上ったまやはり答えができませんでした。先生は意外なようにしばらくじっとカムパネルラを見ていましたが、急いで手は拍子としながら自分で製図を指しました。このぼんやりと白い銀河を大きない望遠鏡で見ますと、もうたくさんの小さな星に見えるのです。序盤に3層です序盤には真っ赤になってうなずきました。けれどもいつか序盤にの目の中には涙がいっぱいになりました。そうだ、僕は知っていたのだ。もちろんカムパネルラも知っている。それはいつかカムパネルラのお父さんの博士のうちでカムパネルラと一緒に読んだ雑誌の中にあったのだ。それどこでなくカムパネルラはその雑誌を読むとすぐお父さんの書斎から大きな本を持ってきて銀河というところを広げ、真っ黒なページいっぱいに白い点々のある美しい写真を2人でいつまでも見たのでした。それをカムパネルラが忘れるはずもなかったのに、すぐに返事をしなかったのは、この頃僕が朝にも午後にも仕事が辛く、学校に出てももうみんなともハクハキ遊ばず、カムパネルラともあんまり物を運はないようになったので、カムパネルラがそれを知って気の毒がってわざと返事をしなかったのだ。そう考えるとたまらないほど自分もカムパネルラも哀れなような気がするのでした。先生はまた言いました。ですからもしもこの天の川が本当に川だと考えるなら、その一つ一つの小さな星はみんなその川の底の砂や砂利の粒にも当たるわけです。またこれを大きな父の流れと考えるならもっと天の川とよく似ています。つまりその星は皆石の中にまるで細かに浮かんでいる油湯の玉にも当たるのです。そんなら何がその川の水に当たるかと言いますと、それは真空という赤い終わる速さで伝えるもので、太陽や地球もやっぱりその中に浮かんでいるのです。つまりは私どもも天の川の水の中に住んでいるわけです。そしてその天の川の水の中から章を見ると、ちゃうど水が深いほど青く見えるように、天の川の底の深く遠いところほど星がたくさん集って見え従って白くぼんやり見えるのです。この模型をご覧なさい。先生は中にたくさんわかる砂の粒の入った大きな両面の凸レンズを指しました。天の川の形はちゃうどこんななのです。このいちいちのわかる粒がみんな私どもの太陽と同じように自分で測っている星だと考えます。私どもの太陽がこのほぼ中頃にあって地球がそのすぐ近くにあるとします。皆さんは夜にこの真ん中に立ってこのレンズの中を見回すとしてごらんなさい。こっちの方はレンズが薄いのでわずかのわかる粒砂は調子が見えないのですこっちやこっちの方はガラスが厚いのでわかる粒砂は調子がたくさん見え、その遠いのはぼーっと白く見えるという、これがつまり今日の銀河の説なのです。そんならこのレンズの大きさがどれやるか、またその中の様々な星につい
はもう時間ですから、この次の以下の時間にお話しします。では今日はその銀河のお祭りなのですから、皆さんは外へ出てよく空をご覧なさい。ではここまでです。本屋の音をおしまいなさい。そして教室中はしばらく机の蓋を開けたり閉めたり音を重ねたりする音がいっぱいでしたが、間もなくみんなはきちんと立って礼をすると教室を出ました。各館所、ジョバンニが学校の門を出るとき、同じ組の78人は家へ帰らずカムパネルラを真ん中にして、校庭の隅の桜の木のところに集まっていました。それは今夜の星祭りに青い明かりをこしらえて川へ流すから水を取りに行く相談らしかったのです。けれどもジョバンニは手を多くくぐってどしどし学校の門を出てきました。すると町の家々では今夜の銀河の祭りに一位の葉の玉を吊るしたり、ヒノキの枝に明かりをつけたりいろいろ支度をしているのでした。家へは帰らずジョバンニが町を3つ曲がってある大きな各館所には行って、すぐ入り口の計算台にいたダブダブの白いシャツを着た後にお辞儀をしてジョバンニは靴を脱いで登りますと、月当たりの大きな扉を開けました。中にはまだ昼なのに電灯がついてたくさんの輪電気がバタリバタリと回り、切れて頭を縛ったり、ランプシェードをかけたりした人たちが、何か歌うように読んだり吸えたりしながらたくさん働いていました。ジョバンニはすぐ入り口から3番目の高いタクシーに座った後のところへ行ってお辞儀をしました。その後はしばらく棚を探してから、これだけ拾っていけるかね、と運しながら、1枚の紙切れを渡しました。ジョバンニはその後のタクシーの足元から一つの小さな平たい箱を取り出して向こうの電灯のたくさんついた立てかけてある壁の隅のところへしゃがみ込むと、小さなピンセットでまるで泡粒ぐらいの活字を次から次と拾い始めました。青い胸当てをした後がジョバンニの後ろを通りながら、よー、虫眼鏡くん、おはよう、と運しますと、近くの45人の人たちが声も立てずこっちも向かずに冷たく笑いました。ジョバンニは何べんも目を拭いながら活字をだんだん拾いました。6時が打ってしばらく経った頃、ジョバンニは拾った活字をいっぱいに入れた平たい箱をもう一度しに持った紙切れと分き合わせてから、さっきのタクシーの後へ持ってきました。その後は黙ってそれを受け取ってかすかにうなずきました。ジョバンニはお辞儀をすると扉を開けてさっきの計算台のところに来ました。するとさっきの白服を着た人がやっぱり黙って小さな銀貨を一つジョバンニに渡しました。ジョバンニはにわかかに顔色が良くなって威勢よくお辞儀をすると台の下に置いたカバンを持って表へ飛び出しました。それから元気よく口笛を吹きながらパン屋へ寄ってパンの塊を一つと角砂糖を一袋買いますと一目散に走り出しました。いえ、ジョバンニが勢いよく帰ってきたのは、春浦町の小さな家でした。その3つ並んだ入り口の一番左側には空箱に紫色のケールやアスパラガスが植えてあって、小さな2つの窓には広い日が下り玉になっていました。お母さん、今帰ったよ。具合悪くなかったの？ジョバンニは靴を脱ぎながら運しました。ジョバンニ、お仕事がひどかったら、今日は涼しくてね。私はずっと具合がいいよ。ジョバンニは玄関を登っていきますと、ジョバンニのお母さんはすぐ入り口の室に白い泡をかぶって休んでいたのでした。ジョバンニは窓を開けました。お母さん、今日は角砂糖を買ってきたよ。牛乳に入れてあげようと思って。お前先にお上がり。私はまだ欲しくないんだから。お母さん、レイさんはいつ帰ったの？3時頃帰ったよ。みんなそこらをしてくれてね。お母さんの牛乳は来ていないんだらか
しらえてそこへ置いていったよ。では僕食べよう。序盤には窓のところからトマトの皿を取ってパンと一緒にしばらくむしゃむしゃ食べました。ねえお母さん、僕お父さんはきっと間もなく帰ってくると思うよ。ああ、私もそう思う。けれどもお前はどうしてそう思うの？だって今朝の新聞に今年は管の方の量は大変良かったと書いてあったよ。ああ、だけどね、お父さんは漁へ出ていないかもしれない。きっと出ているよ。お父さんが監獄へ入るようなそんな悪いことをしたはずがないんだ。この前お父さんが持ってきて学校へ寄贈した大きなカニの甲羅だのトナカイの角だの今だってみんな標本室にあるんだ。6年生なんか授業の徳先生が代わる代わる教室へ持っていくよ。一昨年修学旅行で。お父さんはこの月はお前にラッコの上着を持ってくると言ったね。みんなが僕に会うとそれをうんふよ、冷やかすようにうんふんだ。お前に悪口をうんふの。けれどもカムパネルラなんか決して運はない。カムパネルラはみんながそんなことをうんふときは気の毒そうにしているよ。あの後はうちのお父さんとはちゃうどお前たちのように小さいとこからのお友達だったそうだよ。ああ、だからお父さんは僕を連れてカムパネルラの家へも連れて行ったよ。あの頃はよかったな。僕は学校から帰る途中たびたびカムパネルラの家に寄った。カムパネルラの家にはアルコールランプで走る汽車があったんだ。0を7つ組み合わせると丸くなってそれに電柱や信号しるべもついていて、信号しるべの明かりは汽車が通るときだけ青くなるようになっていたんだ。いつかアルコールがなくなった特石油を使ったら缶がすっかりすすけたよ。そうかね。今も毎朝新聞を回しに行くよ。けれどもいつでも家中まだシーンとしているからな。早いからね。ザウエルという犬がいるよ。尻尾がまるで大きのようだ。僕が行くと鼻を鳴らしてついてくるよ。ずっと町の角までついてくる。もっとついてくることもあるよ。今夜はみんなでカラスウリの明かりを川へ流しに行くんだって。きっと犬もついていくよ。そうだ。今晩は銀河のお祭りだね。僕牛乳を取りながら見てくるよ。はーいっておいで。川へは入らないでね。ああ、僕眼から見るだけなんだ。1時間で行ってくるよ。もっと遊んでおいで。カムパネルラさんと一緒なら心配はないから。ああ、きっと一緒だよ。お母さん、窓を閉めておかあか。ああ、どうか。もう涼しいからね。序盤にわたって窓を閉めお皿やパンの袋を片付けると勢いよく靴を履いて、では1時間半で帰ってくるよ。とうんひながら暗い戸口を出ました。4、ケンタウル祭の夜。序盤には岸笛を吹いているような寂しい口つきで、ヒノキの真っ黒に並んだ町の坂を降りてきたのでした。坂の下に大きな二つの街灯が青白く立派に浮かって立っていました。序盤にはどんどん伝統の方へ降りていきますと、今まで化け物のように長くぼんやり後ろへ引いていた序盤にの影羽牛はだんだん黒黒くはっきりなって足を上げたり手を振ったり序盤にの横の方へ回ってくるのでした。僕は言ったなく感謝だ。ここは勾配だから早いぞ。僕は今その伝統を通り越す。そうら、今度は僕の影帽子はゴムパスだ。あんなにくるっと回って前の方へ来たと序盤にが思いながら、大股にその街灯の下を通り過ぎた時、いきなり昼間のザネリが新しい襟の尖ったシャツを着て伝統
空自由の星座を不思議な獣やエビや魚や瓶の形に描いた大きな図がかかっていました。本当にこんなような他の夕下の空にきっちりいるだろうか。僕はその中をどこまでも歩いてみたいと思ってたりしてしばらくぼんやり立っていました。それからにはかかにお母さんの牛乳のことを思い出して序盤にはその店を離れました。そして窮屈な上着のパタを気にしながらそれでもわざと胸を張って大くく手を振って街を通っていきました。吹雪は澄み切ってまるで水のように通りや店の中を流れましたし、街灯は皆真っ青なもみや奈良の枝で包まれ、電気会社の前の6本のプラタヌスの木などは中にたくさんの豆電灯がついて、本当にそこらは人魚の戸のように見えるのでした。子供らはみんな新しいよりのついた着物を着て、星めぐいの口笛を吹いたり、ケンタウルスドフラゼと叫んで走ったり、青いマグネシアの花火を燃やしたりして楽しそうに遊んでいるのでした。けれども序盤にはいつかまた深く首をしだれて、そこらのにぎやかさとはまるで違ったことを考えながら牛乳屋の方へ急ぐのでした。序盤にはいつか待ち忘れのポプラの木が幾音も幾音も高く星空に浮かんでいるところに来ていました。その牛乳屋の黒い門を入り、牛の匂いのする薄暗い台所の前に立って序盤には帽子を脱いでこんばんはと言いましたら、家の中はシーンとして誰もいたようではありませんでした。こんばんは、ごめんなさい。序盤にはまっすぐに立ってまた叫びました。するとしばらく経ってから年をいった女の跡がどこか具合が悪いようにそろそろと出てきて何か用かと口の中で言いました。今日牛乳が僕んとこへ来なかったのでもらいに上がったんです。序盤にが一生懸命勢いよく言いました。今誰もいないでわかりません。明日にしてください。その後は赤い目の下のとこをこすりながら序盤にを見下ろして言いました。おっかさんが病気なんですから今晩でないと困るんです。ではもう少し経ってから来てください。その後はもう行ってしまいそうでした。そうですか。ではありがとう。序盤にはお辞儀をして台所から出ました。10時になった街の角をわがらーとしましたら、向こうの足以降の雑貨店の前で黒い影やぼんやり白いシャツが入り乱れて67人の生徒らが節笛を吹いたり笑ったりしてめいめいから数理の灯火を持ってやってくるのを見ました。その笑い声も口笛もみんな聞き覚えのあるものでした。序盤にの同級の子供らだったのです。序盤には思わずドキッとして戻らーとしましたが、思い直して一層勢いよくそっちへ歩いていきました。川へ行くの。序盤にガウンはうとして少し喉が詰まったように思った時、序盤にラッコの浮気が来るよ。さっきのザネリがまた叫びました。序盤にラッコの浮気が来るよ。すぐみんなが続いて叫びました。序盤には真っ赤になってもう歩いているかもわからず急いで行く過ぎようとしましたら、その中にカムパネルラがいたのです。カムパネルラは気の毒そうに黙って少し笑って怒らないだろうかというようにジョバンニの方を見ていました。ジョバンニは逃げるようにその目を避け、そしてカムパネルラの背の高い形が過ぎていって間もなくみんなは天でに口笛を吹きました。街角を曲がるとき振り返ってみましたら、ザネリがやはり振り返って見ていました。そしてカムパネルラもまた高く口笛を吹いて向こうにぼんやり京の方へ歩いていってしまったのでした。序盤には何とも言えず寂しくなっていきなり走り出しました。すると耳に手を当て、わーと言いながら片足でぴょんぴょん飛んでいた小さな子供らは序盤にが面白くて書けるのだと思ってわーいと叫びました。間もなく序盤には黒い丘
ました。序盤にはモールの降りかかった小さな林の小道をどんどん登っていきました。真っ暗な草やいろいろな形に見える藪の茂みの間を、その小さな道が一筋白く星明かりに照らし出されてあったのです。草の中にはぷかぷか青光を出す小さな虫もいて、ある葉は青く透かし出され、序盤にはさっきみんなの持っていったカラスウリの明かりのようだとも思いました。その真っ黒な松や奈良の林を越えると、にわかかにがらんと空が開けて、天の川がしらしらと南から北へ渡っているのが見え、また頂の天気輪の柱も見分けられたのでした。釣り鐘さうかの菊科の花がそこら一面に夢の中からでも香り出したというように咲き、鳥が一匹丘の上を鳴き続けながら通っていきました。序盤には頂の天気輪の柱の下に来て、ドカドカする体を冷たい草に投げました。町の火は蔵の中をまるで海の底のお宮の景色のように灯り、子供らの歌う声や口笛、キレキレの叫び声もかすかに聞こえてくるのでした。風が遠くでない他の草も静かにそよぎ、序盤にの汗で濡れたシャツも冷たく冷やされました。序盤には町の外れから遠く黒く広がった野原を見渡しました。そこから汽車の音が聞こえてきました。その小さな列車の窓は一列小さく赤く見え、その中にはたくさんの旅人がリンゴを剥いたり洗ったり、いろいろな風にしていると考えますと、序盤にはもう何とも言えず悲しくなって、また目を空に上げました。あの白い空の帯がみんなをしたというぞ。ところがいくら見ていても、その空はヒル先生の言ったようなカランとした冷たいとこだとは思われませんでした。それどころでなく、見れば見るほどそこは小さな林や牧場やら春の原のように考えられて仕方なかったのです。そして序盤には青いことの星が3つにも4つにもなってチラチラしばたき、足が何遍も出たり引っ込んだりして、タウタウのように長く伸びるのを見ました。またすぐ目の下の町までがやっぱりぼんやりしたたくさんの星の高い川とつの大きな煙かのように見えるように思いました。